今日はシューターについて学びましょう。Okay. First, the 主人公、小者いかも歩けば寿司に当たる。よく羨ましい。強い人も多い気がする。メインでガンガン来る。いかそくみんな積んでる。ウルショガンまわしは案外少ない。ウルショの弱体は正直わかんない。あわらず怖い。えなすためがけて打つのやめて。試合壊れちゃう。Next, こっちも多い。意外にサブスペ印。無印と逆。寿司よりはカバに近いものを感じる。トルネは結構だるい。ジャンプかられる。かられても次の試合では忘れてる。トウコウシャの記憶力はガバガバ。Next, フボポイポイマン。ニコ投げはゼカヒカ。このレートなら刺さることもある。トウコウシャにはよく刺さる。もっとキャラコン練習しろ。でもボムだけなら正直楽。メインで塗りと手からのボムは勘弁。でも本当にやばいのは硬すぎ、マジ無理、お手上げ、えなすたのでも無理。うまいはかばはいいところで必ず貯めてる。やぐら上はやめろ。ごうる前もやめろ。中のそうちにたますわれすぎだろ。追い詰めて吐かせたらちょうど小さく出てきて腹立つ。スペシャルの話になってね。今後もこんな感じで許してね。Next, ピポイポイマン。自宅が実家になりがち。必戦はドピオとしやすいから楽。たまにドピと一緒に突っ込むタイプもいる。そのは結構だるい。トウコウシャリアルでも縄跳び下手だから。それもあるけど壊せない。嘘私のタイプ低すぎ。ちゃんと壊す人はこのレートでは多くない。Next, サメと炭酸。昼はだいたいサメ。サメたまるまではおとなしい。メインのイメージめちゃ薄い。インフィニティシャークはあんま見ない。昼狙いで使ってくる。普通に避けられない。テカ判定でかくない。敵インク踏んでるから爆風で死んでるだけ。Next, 金玉。ナイス玉にすべてを捧げてる。と見せかけて玉に突っ込んでくる。サブがスプリンクラーだからメインで行くしかない。他の武器なら負けてた対面勝っちゃっても押し分けなくなる。ナイス玉は即投げが多い。構えられた方がだるい。でも即投げしないと回転率落ちる。ままならないね。普段ナイスをしてあげなくてごめん。まあこのレートなら時間かかっても笑われない。ないしセーフってことで強いイメージは正直ないけど見かけること多い。対面しないで勝てる戦法は人類の夢。人の夢と書いて儚い。使ったら楽しい武器ではありました。許して勝つのとは別の快感があります。楽しいだけじゃない。そもそも勝てる方が楽しいだろう。それが案外勝率も良かったです。普段の投稿者が金玉に勝ったことでは今回はここで終わります。